場まで歩いて5分、3分、5分歩いてます。お天気いいです。暑いよ。でもこっちは湿気がないから涼しい。日陰は今忘れ物を取りに帰っていました。これはパイン川。こっちでは最近キックボードみたいなこうやって蹴って乗るやつが流行りらしい。なんかその辺に乗り捨てていいんだって。きれい。あそこが会場。もうすぐ会場に着きます。あの白いテントがたくさんのとこだよ。ブレレ。ジェラティア屋さんの女の子が可愛かった。可愛かったです。バイバイ。はい、みなさんおはようございます。こんにちは。ただいまドイツは朝です。今日はドイツに来て3日目。昨日は歓迎会をしてくれました。こっちのドイツでは ドイツのフランクフルトってとこに来てるんですけど、フランクフルトではアップルワインっていうのがなんか有名なんだって。リンゴで作ったワイン昨日飲んでみました。なんかオレンジジュースみたいなので割って飲みました。あとはなんかこんなお肉、大きいお肉に、大きいお肉にナイフがこうやってブシャブシャって刺さってるやつとか、あとじゃがいもをなんかこっちのなんかグリーンソースっていう何種類かのハーブが入っ、ハーブが入ってる緑色のソースをかけて食べると結構美味しかったです。ただいまちょっと眠いですが、今日から本番頑張りまーす。